吉田さん、ここにね、自動車税の場合は払える都道府県が書いてあるんじゃないかなと思うんですよ。私も2通来ました。2通ね、トランザムとベルファイアなんですけども、まあペイペイで払うでしょうね。これもしかしてペイペイキャンペーンが始まるまでずっと待っといて、じりじり待っといてね、すぐに払うんじゃなくって、そんな方法まで考えられちゃうんですけども、まあめんどくさいからすぐ払いましょうかね。それですね、暗号通貨とそのペイペイっていうのはどう違うかってことなんですけども、まあ仮想通貨って言われてるものはスイカとかね、今言ったペイペイとか含まれるんですよ。その中に、まあ、暗号通貨もあるって感じですよね。で、暗号通貨、最近で言ったら暗号資産って言いますけども、この暗号通貨はやっぱり未来通貨なんですよね。今はすぐ使えません。なぜかっていうと税金が高いのも一つの理由だと思います。私もね、海外からの速稼塾の入金っていうのは暗号通貨で受け取ったりするんですけども、決済するときにね、やっぱり税金の関係でね、私の場合は多分最高課税されると思うんで、非常にもったいないなって気がします。だから私はね、暗号通貨に関しましては難しい先物取引だというふうな位置づけなんですよね。難しい、だから先物取引ですら難しいから、もっと難しいんですよ。しかも好きな時に決済できない、要するにお金に困って決済しないとしょうがないみたいな状況がいつでも訪れるの人には向かないと思いますよね。だから生活費削ったりとか借金してまでやるっていうのは、だから進めない原因の一つでもあるんですけど、私の場合は例えばね、暗号通貨買いました、大きな含み損が出ました、そしたら別にビジネスして補填してもいいんで、完全な余剰資金なんですよね。で、この前ね、リップルを決済したんですよ。全部決済すると、まあ、結構な契約になるんですけどね、大量保有してたんでね、リップルに関しましては。で、まあ目標利益に達したんで、決済したんですけどね、うん千万って感じですけどもだからもう課税も考えましたよ、いくらになるかなっていう見込みで、まあ最高課税ですけどね、結局は、で、いろいろと計画して決済したんで、もうね、本パンパンなんですけども、そのリップルを決済しましたよっていう風な動画を撮ると、やっぱりアクセスそこそこ入るんですよ。で、人によっては何かね、重大な問題が起きてリップルに毀損が起きるから決済したんじゃないかなっていう風なお問い合わせもあったりするんですけど、そうじゃなくて、私の場合は目標利益を超えたから決済した、それ以上の理由ないわけなんですよ。だからね、もっと儲かりそうだから持っているみたいな深追いをするところもないし、私の場合は自分の利益を知ってるんで、このぐらいならもう十分かなと思うんですよ。私は別にね、10億円20億円狙ってるわけでも何でもないですからね、だからまあ目標利益いったんだったらもういいよねって感じですよ。で、リップルにかける意識とか、その何し値動きを見る時間というのは今後一切なくなるわけですよね。だからそう考えたら、リップルにかける意識っていうのをお金に変わって、あとはリップルと縁が切ったかなっていうところです。まあそれからこれからイーサリアムに私は意識向くんですけどね、イーサリアムももうかなり前に仕込んであって、今40万ぐらい値上がりしたんでね、こっちの方もね、目標利益に達したらやめるつもりなんですけども、この XRP とイーサリアム2つで1億円を超えるんですよね、決済したらね。まあ今イーサリアム決済してないんで何とも言えないですけども、まあ半分は目標が達成されたかなと。その後でビットコインも控えてますしね、それから大御所カルダノエーダなんてのはステーキングって言って、5日ごとになんかね、数万円とか振り込まれるわけなんですよ。これむちゃくちゃですよね、この暗号通貨やることによって。で、私はだからビジネスもものすごくね、敬意を抱いてますし、感謝もしてますし、今でもたまに発動しますけども、基本的にはね、今ね、ビジネスからインベスターに変わってるんですよね、もう2017年から。2017年自体はその1年で見るとね、投資としての利益はマイナスです、1年生だったんで。でも2年目からプラスになって、以降ずっとプラスですね。で、プラスの加速度がものすごく速いですよ。で、作業は極端に減りますね、こうなると。だからこの私もね、40歳でネットビジネス始めて、最初自己アフィリエイトから始めてセミナーをやって、本当に肉弾戦だったです最初は。今はどんどん肉弾戦じゃなくて、人に会わずにこうやって余った時間で動画を撮るみたいなね、それこそ YouTube の広告収益ですらもう完全なる余剰資金というか、どっちでもいいみたいな感じになっちゃいましたね。だからすごい時代だと思いますよ、本当に。吉谷さんは特に私のことずっとね、最初からどうにもならない時代から見てるんで、この時代の変化イコール久保哲郎の変化みたいな感じるところもあるんじゃないかと思いますけどね。いや本当なんかわけわかんないですね。10年前には想像もできないようなね、っていうか希望してたけど想像してなかったような現実ですね。だからこれからは余った時間でしっかりね、コンテンツを楽しむ DVD とかね、昨日ね、おじいちゃんはデブコンを買ったんですよ、これ DVD をね。まあいちいち DVD 買いますよ、僕も毎日買ってますよね。それから
ビーバップハイスクールのブルーレイも買ってみました。あと見てないやつは宇宙海賊キャプテンハーロック全巻とドカベンですね。これを見ながら余った時間とかで作業するみたいなね。で勉強もしっかりして、あとね DVD 見るじゃないですか。その思い出を語ったり記事にするとアクセス来るんですよね、これがね。いやだからね、暇であればあるほど儲かるみたいな時代なんじゃないかなと思います。そして一番最初の話に戻ります。自動車保険、これねやっぱりペイペイとかで払った方がいいような気がしますね。いや簡単ですよね。コンビニに支払いに行く必要もないし、私去年はねクレジットカードで払ったんですよ。今年は断然ペイペイですね。すごくいい時代です。もうペイペイ万歳ですよ。ほんと全額キャンペーンとかやってくんねえかなと思いますよね。ペイペイバックされたらどうしましょうか。だって下手に金額でかいですからね、外車ですから。で 5700cc ですからね、私ね。他のアメ車乗りの方もフェイスブック見ると税金来ましたとかで上がってるんですよ。やっぱりね軒並み10万超えですよね。いや年に1回とはいえねすごいですね。私の場合ね あれもあるんですよ、吉田さん。車検がねトランザム来月なんですよ。で陸送代が往復40万だってそこでしかやってないんで、だってバラさないといけないですからね、ナイト2000は。バラして車検受けてまた組み立ててみたいな感じなんで、これいくらかかるんだろうと思っちゃいますよね。だいたいね吉谷さんじゃないけど100万とか確保してますよ、私ね。他のナイト乗りに言わせればそんなにかかんないよって言ってますけども、私の場合陸送賃が入りますからね。行き20万帰り20万陸送ってよくあるなんですかね、車をたくさん積むやつじゃないんですよ。1台のために囲いをするフェラーリと同じやつで積んで持っていくんで高いんですよ。いやーということでございますね。まあ現金の時代は終わったかなというところですね、はい。そうペイペイがね未来の貨幣だと思ってる人、本当それはねやばいですよ。もうすでに今ね、今オンザタイムですよ。オンタイムの貨幣がペイペイ、もうペイペイ一辺倒でいいと思います。楽天ペイとかもありますけども、もうね問題にならないんじゃないですかね、ペイペイの使いやすさとしたら。もう孫さんの作戦成功ですよ。いってらっしゃい。